で、このまま肘を曲げないように後ろまで持っていきます。後ろまで行ったら今度はまた前に戻っていきます。これを5往復繰り返します。2つ目はこのまま今度は頭の上か頭のちょっと後ろに、クラブを持っていってこのままひねります。なるべく深くひねっていただいてこれを10往復。3つ目は手首のストレッチになります。片手でこのようにグリップを持っていただいて、肘を脇腹の横につけて、90度に曲げます。ここから手首を回してクラブヘッドをこう回転させてください。まずは後ろ回りで10回終わったら今度は前回り。終わったら反対です。グリップを持って肘を脇につけてこのまま出す。それで